はい、今ですね、サンマリノにいます。世界で5番目に小さい、ね、国サンマリノ、そして世界最古の、ね、共和国でございます。人口は大体3万人ぐらいで、首都はサンマリノ市、ね、なってます。で、世界でも有数の長寿大国、男性に関しては1位、女性に関しては2位でございます。で、今ね、泊まってるところがね、共同の宿ね、ホステルサンマリノです。エラ学校用の、まあ、キッチンのあたりです。すごく広くてね、かなりいい感じの、ホステルでございます。で、皆さんね、サンマリノ格安で来る場合ね、バックパックとかで来る場合っていうのは、まあ、ホステル探してると思うんですけど、このホステルサンマリノすごくいいです。まあ、スタッフもすごくいいです。日本語もありましたしね、あとは部屋とかも綺麗です。ただね、場所がちょっとね、山の中腹、サンマリノ市ではなくて、その、中腹部にあるね、山麓にある町にあるんでね、4キロぐらい離れてます、観光の中心地までは。まあ、そこだけがちょっと大変ですけど、この坂を登っていかないといけないんで、それ以外はすごくいいです、本当に。うん、まあ、レストランもありますね、下に、下にね、安い、なかなかいいとこです。皆さんお勧めいたします。